皆さんこんにちは、美容室アームの鎌田です。今日は水素を吸入してから48日目です。背中の疲れ、あと首筋周りの疲労とかはだいぶ取れてきました。最近気づいたことは背中の痒みがなくなりました。最近の状況は気づいたことは以上です。また報告させていただきます。ありがとうございました。